とうございます。はい。はい。うまいか。ここから出てたらいいね。あ、こんにちは。50分。こんにちは。あ、でもさすがにこの辺りはね、ピークになったら多分だいぶ忙しいんだとは思いますけど、さすがに、桜のね時期でもないですからね、年末年始にこそこではないですね。まあ大体の皆さんね、ここに来るって言ったら青のシンフォニーに合わせてくるでしょうし、そうと言わせてましたけど、こんな感じね、切符ね、ね、後ろに回る千本口、千本さんとってことね。さあ、この辺りはオフシーズンは閉めてるんですが、まあ年末年始ですからね、もう早めに閉めてるかもしれませんね。まあ予想通り、まあそこそこに休止ですね。すいませんね、本当にロープウェイ乗るかな、どうしようかなって、ところだったんですけどね、パッと乗れそうだったんでね、勢いで乗ってきましたけど、いやなんか私一人だけのためにね、動かしてもらうというような、まあと思ったら、すいません、15分ごとにこう止めて動かすんですね。あの米山のロープウェイとはちょっと違ってケーブルカーみたいな動かし方でしたね。未来がそれぞれ一致するような、へーっていう、米山のロープウェイは一周ぐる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 と回ってますけど、まあ多少勝手が違うんでしょうね。米山の方のはだいぶ長いですし、まあ、こっちでも往復800円安いですよね。あ、こんなとこに発明ですって、千本桜のところに発明ってね、発明桜ですって。おいしそうな、くず餅もね有名ですもんね、こっちの吉野本くず。おお、すげえ、神戸から来てるね、吉野くずの吉野屋さん、測ったような名前がいっぱいありますね、この辺りは。伊勢神宮神楽殿奉納、あ、そうなんですね、銅の鳥居前、花ぶらかな、かぶらかな、オーガニックコーヒーの、あ、今日は閉まってるんですね、残念。いやー、しかし景色はすごいやっぱしいいですね。そうすると明日に来ますけど、あ、ここでも柿の葉寿司あるんですね、氷太郎。ようやく販売のみなんですね、今日は。あらあら、なかなか思いつきで来てるとこういうのにね、うまいこと抜きで合わないですね。ちなみにこういうところでね、こう歩いとると私よく道を聞かれるんですよね。この前もね、あそこで、あれは何でしたっけ、綾部でしたか、あの京都のね、綾部行った時もね、初めて行ったところよりね、この列車に乗ったらいいんですか、どんな、この駅って止まりますかとかね、わーっと聞かれてね、全然わからんっていうね、ことがありましたけど、旅館もいいんですね。で、あ、なんか出てきましたね、国宝日本門大修理、今修理中なんで、なんか私が行くところでいつも修理しますね、この前の列車も酒屋さんがいっぱいあるんですね。でかな、この辺りのあれ宿に脅すのみかな。おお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 おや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 、すごいとこ攻めてきた。おお、すごいとこ攻めてきたな。よし、なんか今日は
神戸ナンバーばっか来るんですね。これが、どんなとこまでバス来たの。どういうことな感じだ。これは、これ、ね、金峰戦士ね。これ、全然読み方。ね、コンフォーさんとか、そんな、あれかと思った。金峰戦士ね。世界遺産になるくらいですから、めちゃくちゃ有名なとこだっていうのはね、わかるんですけどね。これの知識のなさがね、行き当たりばったり感がね。ちょっとせっかくですから、チラリと見ていきましょうか。うわ、すごいな。日本がいると、あらら。そうですね。お、地中ですもんね。すごいな。めっちゃ強いな、これ。ちょっと。あ、でもあそこよりのんぶやすい。あの、これはもう、江田島のね、八幡宮よりは、あの、階段の段差が一定ですからね。あそこの江田島はすっごいランダムでしたもんね。あれ、怖かったですよ。すごい。もういっぱい貼っとけた。すごい、なんか、相当優秀な、ありそうな、ありますね。こんなもんではないな。これが、これが、なかなか読みにくいですけど、書いて、大阪、大阪城。書いてある字の感じからすると、明治以降大、明治後期か大正くらいの感じなのかな。うん、ちょっと何のね、あれかよくわかりません。こっちはまだ読みますよね。姫路の。これかな。ポートさん、33度くよ。33度、それね。いろいろここに書いてますよ。あれですね、あの、いろいろ、ね、88箇所の案件じゃないですけど、世界遺産の詳細ね、それ同姓同名ありなさそうかな。こういうとこ見るとついて確認しますよ。あの、ワンチャンスいる名前ですからね、私の。山田さんは何人かいますけど、いろいろ私と全く一緒の名前の方はいませんでしたね。下の名前知るかな。見たところ、亮太さんはいなさそうですね。やっぱ近鉄なんですね。そうですよね、こちらの辺りですかね。あ、ここに書いてありますね。吉野さんの歴史年表。天智十年、天智天皇の天智、671年、671年に、金峰さん、この、金峰戦、金峰戦三条、これ不戦って思うんですね。金不戦三条大峰さんで、座宝権現を、監督し、その姿を桜の木で刻んだと伝えられる。そんな古からですね。すごいね。170で、だって、平城京ができたら710年でしょ。平城京ができる実に40年前ってことですもんね。ね、これ、ね、そうです。奈良時代以前って書いてありますよね、ほんと。ちょっと、まさに、これね、これをね、パッと見たわけですかね。これね、意外とね、写真で撮っとくとね、後からね、あの、見て、ああ、なるほどなーってじっくり読みますからね。いいですよ。結構社会学校でね、地域社会学のやつとかやるときに、こういう人はね、
あのやっぱ博物館とか行くといろいろ書いてあるじゃないですか。あのね、いちいちね、完全には覚えれませんからね、やはりね、撮れるところでね、あの撮影禁止するとダメですけどね、うん、あのこの文字のね、その情報を取らせてもらえませんかとかね、そういうようなことをね、やるようなね、こともあります。景色すごいな。ぐるっと回るとなかなか大変ですけど、ああ速度からぐるっと回った方が楽かもしれませんね。せっかくなんでね、登りますよ。ここの辺がこういって手すりもなんもないですからね。よいしょよいしょ。見た目ね、手ぶらほぼ手ぶらみたいになってますけど、まあ手ぶらにしてるんですけどね。いふって荷物はそこそこ重たさありますからね。泊まりがけの旅行ですから。ただどこ行ってもこれ泊まりがけの旅行してる人には見えないわけですけどね。よいしょ。そういえば近日なんかこんな追加のキャンプやってましたね。さっき特急列車にずっと乗ってきましたからね、映してませんでしたけど、豪華キャンプに走ってたね。まあ何せ沿線にいっぱいお寺さんありますからね、